PK 獲得も含めてお前やジュンマ。さて本日も大雨の中最後まで熱い多くの皆様のご来場お待ちしております。というわけで秘密結社平亀総帥ハッチーでございます。いやまあ見事な勝利でしたよということでね、大宮戦行ってきたんだけれどもね、まあ前もって取っとくの忘れたんで、まあオープニングの代わりにね、場内ウィニングランというか選手が回ってる様子をちらっとだけ、ね、勝手に使ったんだけど、まあそんなわけでね、まあ大宮に PK の1点を守りきっての勝利となりました。まあね、あの大宮のサポーターから見ればなんていうか、そんなに悪い試合じゃなかったように見えるかなっていうのが、まあ、ボールの支配率なんかね見てみても、あそうだろうなってうすうす感づきながら見てたけれども、まあ甲府が 44% ってことは大宮が 56% だってね、まあやっぱりね大宮がそういうふうに握ってたように見える試合、まあ握らしてたんだけどっていうところですよね。まあ、とはいえ、まあ、締めるところは締めてね、枠内シュートが1本だったかな、大宮は。だから、川田が仕事したのが1回だけ。いや、仕事はしてたんだよ。90分、川田も含めて守り切ったんだよ。川田が仕事したのはじゃないんだよ。まあ、じゃなくてね、あの、もちろんディフェンス陣が、もう、攻守切ってね、思うように打たせなかった。まあ、ね、そこを統率したのが川田ってことでね、あの川田が仕事しなかったじゃねえんだよ。まあそんなわけでね、安定感のある試合運びをしていたのはやっぱ甲府の方だったわけですよね。まあもちろんね、あのボールを握れてた分だけ大宮にもね一発の怖さみたいなものはあった気はするんだけれども、まあそれにしてもね、まあ大丈夫だろうみたいな。まあそしてね、あの純馬がペナルティエリア内で倒されてうまくやったね、PK 獲得して、これをリラが決めて1対0、1点、 PK の1点を守りきるっていうしっぷり勝ち方、もういいんだよこの時期はね、勝てば。まあこれでね、引き分けだった岩田と勝ち点差が9、ただこれもう言うたらね、岩田が3つ負けて甲府がその間も全部勝てば並ぶというふうにね、単純計算でいくしかないわけだから、もうまあ新潟か甲府、このまあ、甲府のね、4位の甲府の得失点差で見ても、まあ、甲府が3つ勝って岩田が3つ負けた段階で得失点差は多分甲府の方が上になるはず。まあ他がね全部トントンでいけばっていう計算でいくと、だからまあ実質的には3つでひっくり返るところに来ました。4試合必要だったのが3試合になったっていう意味ではね、ここは必要な勝利だったと言えると思います。4試合分こう勝ち点を落とし、向こうが勝ち点、上が勝ち点を落として甲府が勝たなきゃいけない、これが3試合岩田が負けて甲府が勝たなきゃいけないの状況になったんでね、頑張って勝ち続けて3連勝でようやく差が1個縮まったというところなわけですよ。まあそしてですね、時節がアウェーなんでちょっといけないんですけども、天王山というか、これがね同じ勝ち点で並んでる新潟戦、引き分けたらまた差が11まで開いちゃうし、残りは9試合だからもうジエンドよね。まあよく言われるのが、勝ち点差が残り試合数を超えてしまったらジエンド、これで新潟も甲府も次節引き分けはアウト、引き分けだとアウト。そして新潟と甲府の直接対決アウェー川中島ダービーということでね、まあ上杉謙信と武田信玄がそうだったように、あの北陸の地で、北陸っていうかね、まあ長野の、あの川中島だったわけだけども、やり合ってね、ドロードロードローで、その間にまあ2人とも天下取りっていうのが遠ざかってしまったみたいなところがあるんで、川中島ダービーって言っちゃうと縁起が悪いかな、もうただの上位の直接対決です。まあダービーっていう言葉をね使わないようにしてたのがね、最近やってないのがね、逆にまあポジティブに考えると川中島ダービーじゃなくて上位の直接対決として叩き出そうと
叩きのめそうという気分だよね。まあ、川中島ダービーって言っちゃうと、うん、川中島ダービーって引き分けだよねみたいになっちゃうからね。うん、まあ、そう、雑なトークはもういいや。まあ、そんな感じでね、いやー、ゲーム差縮まりました。3試合でひっくり返ります。いや、そこの3連勝には一応の意味があった。うん、そして、まあ、一昨年のね、プレーオフ進出までの結果を見ると、こう、尻に火がついてから7連勝まではね、去年もやって、その、一昨年もやってるからね、伊藤明監督のもとでね、明にはそこまでは少なくともできると思ってる7連勝。うん。そんなわけで頑張ってもらいましょう。以上、ハッチーでした。